僕ね、こういう YouTube やってるのもしよかったらフォローしてください。ありがとうございます。集団ストーカーとか聞いたことないですか、うんうん、ないです。あ、なんか聞いたことあります。あります、まあ、こう無視やいじめや詐欺みたいなのでね、こなしてるから世界中からなんか犯罪者やってきてるので、はい、もしよかったらフォローしてください。はい、ありがとうございます。政治家が悪いんだけどな、政治家も関与してる。ありがとう。嫌がらせのババア、やっぱり汚いババアだな。YouTube とかやってないですか？大丈夫。大丈夫ちゃうやん。そういうみんな逃げよる犯罪者。こんなとこで切るやつあんねんな、マジで。あ、そうなの。梅田までお願いします。 どの辺行ったんですか？ここのまま真っすぐ、はい、あのドンキの辺まで。あれは道山公園で左手のとこです。そうです、そうです。僕 YouTube やってましてね、ネペンサ TV いうの。ネペンサ TV？ そうなんです、はい、もう今フェイクニュース多いでしょ。ああ、なんか、はい。でも真実の放送の番組を作ろうと思って。真実、どういう真実ですか？まあ今目の前で起こってることが真実ですからね、基本。ああ、まあはいはい。それをまあライブで上げてるというか。集団ストーカーって聞いたことあります？集団ストーカーですか？はい、初めてですね。まあね、やってる側は答えないですわね、そら。ど集団ストーカー、そのストーカーいうぐらいだから女の子を追いかけ回してるんですか？まあまあ男もありですけどね、まあ女性ならまあありやけど、まあ女性ならまあ警察も対応するけど、はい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 、まあ男はもう対応しないですね。というのは、そのギャップストーカーで、その男が女の人に追いかけられて、じゃあ男がストーカーして嫌がらせして、結局詐欺に加担してるんですよね。調べると組織犯罪みたいになって、はいはい、要するに知識を盗んだり、まあ、あ、じゃあそれもストーカーになるわけですか？まあストーカーよりかもう完全な人権侵害になりますね。憲法違反ですね、ストーカーじゃなしに。まああと詐欺罪ね、あと肖像権侵害もやっとるし、あいつら。それはまあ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 犯罪ですよね。うん、勝手に盗撮して映画化したりとかね、知識盗んだ。要するに集団リンチみたいなもんです。はい。一回それちょっと見させてもらっていいですか？
はい。そういう準備から見させてもらっていいですか。はい。なんていうやつですか。まあ後で止めたら見せますわ。もしよかったらフォローしてください。ネペンサ TV っていうんで。はいはい。もうだから正当防衛のために動画撮りながら歩いてると、もう大多数の組織が関わってるから。企業も関わってるし、政治家も関わってるし。主にこっちの関西を中心にして。関西中心ですけど、まあ世界中回ってますね。ヨーロッパでもやったし。世界まで行ってるんですか。すごいですね。まあもちろん自費でしょ。そりゃそうですよ。ね。だから結構国際犯罪化してますね。もう、はあ、日本はこんなことして OK や言うんで、世界中からそういう犯罪者がやってきて、で結局詐欺師に土地奪われて、日本人知らん間に奴隷化みたいになってると。あれ、なんか一時だって何ですか、中国人が日本の土地なんか買い漁って、なんかあったじゃないですか。よ聞きましたよ。だからホテルとかとか全部あれ買い漁って。そうそうそう。まあその前は韓国やったんですけどね。それ今はもう中国の方が多くなってるから。ああ。今度中国のなんか金持ちのなんか所有になってるって。そうそうそう。ただタワーマンションもほぼみんな中国人が買ってます。じゃあこれ渡ったこの辺。はい、この辺で。まあこれを言わない日本の政治家も悪いですね。ああ、まあそれはね。だってスパイとか取り締まらないですからね、あいつら。だって日本はスパイからすればスパイ天国なんで。そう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 。こんなやりやすい国ないって言うてますからね。こういうネペンサ TV いうので。ネペンサ TV ですね。はい。もしよかったらフォローしてください。はい、カタカナでも出ます。出ます出ます。はい。はい。わかりました。領収書はいいですか。あ、領収書お願いします。まあ悪いで、チンピラももうみんなグルやかな。それと一緒の思想やで、ね、善人。わかりました。不動産屋もやっぱ関わっとったな。やっぱりこの集団でストーカーとか地上げにも使えるから、やっぱ不動産屋は言わないですね。集団で嫌がらせして地上げとかできるでしょうね。はいはい、頑張ってください。頑張ってください。フォローしてくださいよ、そしたら。はい、見ときます。はい。タクシー業界全部フォローしてよ、そしたら。はい、わかりました。ほんまかいな。YouTube やってないですか。もしよかったらフォローしてくださいね。ペンサ TV です。チンピラと一緒。すいません、 YouTube やってたらもしよかったらフォローしてくださいね。ペンサ TV って言います。詐欺やいじめをやめようみたいな、詐欺やいじめをやめようみたいな、フェイクニュースもなし、世界中から悪い人来てるんでフォローしてください。ここか。すいません、 YouTube やってるんで、もしよかったらフォローしてくださいね。ペンサ TV って言います。世界中から犯罪者やってきてんねんで、こんなんしてるから。YouTube やってるんで、もしよかったらフォローしてください。はい、ネペンサ TV って言います。ほんまかいな。YouTube やってるんで、もしよかったらフォローしてください。ネペンサ TV って言います。はあ。汚いとこだな、この街は。やっ
ぱりアムステルダムの方が綺麗やな。あ、YouTube やってたらもしよかったらフォローしてください。ネペンサ TV 大丈夫ちゃうで。世界中から犯罪者来て土地買われとんねん。みんなそれの奴隷や。すいません、 YouTube やってるんでもしよかったらフォローしてください。詐欺やいじめをやめようみたいな。世界中から犯罪者やってきてんで。 YouTube やってるんでもしよかったらフォローしてください。ネペンサ TV って言います。 YouTube やってないですか。性格悪そうな顔しとんな、ほんま。性格悪すぎだな、うん、YouTube やってない。もしやってたらフォローしてね。ペンサ TV やってない。やってないわけないやん。ほんまに、うん、もしよかったらフォローして。ほんまかいな。YouTube やってない。もしよかったらフォローして。ネペンサ TV 言うねん。 YouTube やってない。なあそら、ほんま。すいません、 YouTube やってたらフォローしてください。ネペンサ TV って言います。詐欺やいじめをやめようみたいな。世界中から犯罪者やってきてんで。YouTube やってたらフォローお願いします。ネペンサ TV って言います。ノースフェイスにろくなやつはおらん。YouTube やってない。大丈夫ちゃうわ。すいません。YouTube やってたらフォローしてください。ネペンサ TV って言います。世界中から犯罪者やってきてんで。 YouTube やってたらフォローしてください。ネペンサ TV って言います。詐欺集団いっぱいやってきてんで。はい、エクスキューミー、エクスキューミー、ちょっと急いでるんで、すいません。 Do you know me? Do you know me? No. No. Where from? Italy. Italy. Oh, I'm a YouTuberOh, world famous. Really? Yeah, yeah. Oh, nice to you. Really? Do you know me? No. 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 I don't know you. Sorry. Oh. Right here. 嘘つき。あなたは嘘つきが好きですか？イタリー、ほんま悪いおっさんばっかりだな。YouTube やってない？もしよかったらフォローしてね。ペンサ TV に。イキリヨカダか、ほんま。世界中から犯罪者やってきとんの、ほんま。YouTube やってない。もしよかったらフォローしてね。ペンサ TV 言うねん。興味ない。まあええけど、世界中から犯罪者やってきてんの。こっち買われ倒しとんで、日本。いっぱいがいっぱいやってきとんで、世界中から。輸血を移植される患者様に通じる血液がありません。輸血を移植とされます患者様に届ける血液が本当にありません。すべて皆様方の献血で賄っております血液が一滴たりとも人工的に作ることができません。 YouTube やってたらフォローしてください。毎日勉強なので献血をお願いをしております。詐欺やいじめをやめよう。男性は17歳から興味ない。女性は18歳ですから。でも世界中から犯罪者やってきてるんで。本日もハドナムこんなん OK なんや。どうかこういう時こそ皆様のまあええけど、誰が興味あんの。
お楽しみください。どうか30分のお時間、ぜひ見てください。お願いいたします。すいません、YouTube やってたらフォローしてくださいね。ペンサ TV っていうの。詐欺やいじめをやめよういうだけやから。世界中から犯罪者やってきてんのよ。日本の土地買いあさってるわ。スパイもいっぱいやってきてる。みんな奴隷なんぞ。目つき悪そうなんばっかりやな。ほんま目つき悪そうな男ばっかりだな。世界中から犯罪者やってきてんで、スパイがめっちゃやってきてんで。日本語喋る外国人ほぼクソ。世界中から犯罪者やってきてんで、こんなんやってたら。日本はこんなことしてええ国なんや。世界中から犯罪者やってきてんで。もしよかったらフォローしてください、ね、詐欺やいじめをやめよう言うだけ。世界中からスパイやってきてんだよ。日本の土地買い漁られてんだよ全部。YouTube やってたらフォローしてくださいね。ペンサ TV って言います。詐欺やいじめをやめようみたいな。世界中から犯罪者やってきてんで。性格悪い人多いな。やっぱヨーロッパの方が楽だな。ふう、日本人一番性格悪いんちゃうの。ネペンサ TV のやってるんでフォローお願いします。ネペンサ TV のやってるんでフォローお願いします。YouTube やってたらフォローしてネペンサ TV のねんげん。ネペンサ TV のやってるんでフォローお願いします。大阪冷た。世界中からスパイやってきてんで。世界中から犯罪者やってきてんで、こんなんやってたら。ネペンサ TV 言うねんけどフォローお願いします。世界中から犯罪者やってきてんで。日本の土地買いあさっとんねんで、こんなんしてる間に。で、日本人ストーカーして OK みたいなノリなってんねんで、世界中で。アホやん日本人。集団ストーカーやってるから世界中から犯罪者やってきてんねんで。もっと極悪集団が世界中からやってきてんねんで。陰湿ないじめばっかやってたら知らんで。
明日は我が宮で。ネペンサ TV やってるんでフォローお願いします。詐欺やいじめをやめようみたいな。日本人かっこ悪いで。あと10分ぐらいやろうか。ネペンサ TV フォローお願いします。世界中から犯罪者やってきてんで、こんなんしてるから。すいません、ネペンサ TV のやってるんで知らんわけないやん。世界中から犯罪者やってきてんねんで、こんなん芝居。お、立ちこぎ。チャリ乗ってるやつほんま悪いやつばっかりやな。証拠映像やで、これ。日本人性格悪すぎ。すいません、ネペンサ TV フォローして。詐欺やいじめをやめよういうだけやから。世界中からスパイやってきてんで、極悪犯罪者いっぱいやってきてんで。日本の土地買い漁られてんで。ええの？ネペンサ TV フォローしてください。目つき悪い男ばっかりやな、この辺。こんなんやってるから世界中から犯罪者やってきてんで。もっと性格悪いで。悪質なスパイや組織犯罪日本いっぱいやってきてんで。詐欺師ばっか増えんで。ネペンサ TV フォローお願いします。フェイクニュースなしやで。これが日本の現状やで。世界中に配信されんねんで。世界中から犯罪者やってきてんねんで。目つき悪い。ネペンサ TV フォローお願いします。世界中から犯罪者やってきてんで、こんなんしてたら。ネペンサ TV フォローお願いします。性格悪い。本日もこの場所夕方4時30分まで皆様のお越しをお待ちしております。 YouTube やってない、もしよかったらフォローして。ふぅ、厳しい状況、今もそれしております。はい、本日も予定しておりました。急遽中止となりまして、この場所を借りしましたの献血実施。
消化30分のお時間ございます。セネガル献血のご協力をお願いいたします。輸血を必要と取れます。患者さん大阪の大学様のでは毎日毎日800名様の患者様が毎日毎日輸血を必要としておりますが、届ける血液が足りません。本日も予定しておりました献血治療が急遽中止となり、今大阪府内輸血用血液の確保大変厳しい状況が続いております。ネペンサー。見てこの日本人の冷たさ。スタイルもめちゃくちゃええやん。性格もめちゃめちゃええやん。お、演出そうなジャックとミッキー。短い時間ではございませんが、皆様方のお時間30分。暇やからフォローして。暇なんちゃうの。どうか30分。世界中から犯罪者やってきてんで、こんなんしてるから。スパイがいっぱいやってきとんで、バンガリングの一緒のとこやっぱり。献血のお願いをしております。一緒いうサラリーマンやの。もう目つきでわかるわ、飲酒のアホ。スパイダーもおもろいで、リアルスパイダーも。ネペンサ TV フォローして。世界中から犯罪者やってきてるの、日本のこんなんし。なんて読むんですか、これ。ネペンサ。そのままやった。ネペンサにカタカナ書いてる。あ、ほんまや。せフォローしてや。YouTube 入れてない。入れてないわけないやん。ほんまに。俺に嘘つよせえへん。スパイダーマンのほんまのオリジナル俺や。絶対ほんま知ってるやん、嘘通じへん。 FBI のトップやつ。YouTube やってない、もしよかったらフォローして。詐欺やいじめをやめようみたいな。ネペンサ TV 世界中から犯罪者やってきてんだよ。黒人が一番優しかったな。ノースフェイス着てるやつはろくなやつおらんわ。YouTube やってない？ネペンサ TV 言うねんけど。フォローしてね、ペンサ TV も。あ、なんですか。もう詐欺やいじめをやめようみたいな。ああ、やめた方がいいですよ。そうやろ。もしよかったらフォローして。あ、興味ないの。待ち合わせ。そうですね。会話ぐらいって大丈夫ですか。ん？会話ぐらいって大丈夫ですか。会話ぐらいっていいの。あんまりちょっと YouTube 見ないんで。興味ない。どういうたまに見ますけど、うん、いやまだフォローしてくれだけでね、これ害ないやん別に。言わないで。そうやろ。別にいいですけど。今こんだけ喋ってフォローしたん黒人一人。あ、そう。日本人性格悪いで言われてんで。目つき悪そうなやつ多いやろこの辺。エロリーマンみたいなアホなやつばっかりやで。僕優しそうな雰囲気出てました。普通やな。
そこは映ってるまあまあまあ、なんで調べてるの。もうこのままネペンサ TV。 どういう意味なんですか。まあまあ意味はさほどない。ネペンサ TV、うん、こんなんしてるから世界中から犯罪者やってきてる。これですか。そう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 、ありがとう。どういうのをおっしゃりしてるんですか。フェイクニュースなしのこれが日本の真実。あ、なんでかというと世界中で有名やけどみんな無視してるなって。そうですね。そうっすね。冷たいの日本人。あったかい人はいるはいますけど、冷たい人もいます。まあ全体主義やからな。全体主義いうのは底辺いうことやで、ピラミッド。まあだから全体主義ではないわ。なんですか。全体主義の底辺ではない。全体主義っていうのはどういう意味ですか。もう全員同じ考えみたいな。ああでもあんまそうですね、人と同じ考えにはならないですか。 そいつらって結局底辺やん。まあそうやろ。まあ言い方むちゃくちゃかもしれないですけど。そうむちゃくちゃちゃうやん。全員が全員金持ちっておれへんやろ。だからまあまあそうです。そうやろ。人と一緒のことしてたら金持ちになれるか言ったらそうでもない。仕組みはよくできてますよね、うん、難しいです。だから全体主義は所詮底辺。まあお金が全てある日本。まあ、うん、そうなんですかね。でもお金持ってる人からしたらお金でこびるやつは別にいらんねん。なくなったら消えていくやろ。でそいつらってまた嫉妬して奪おうとする。これこういうのってこう活動されてて、うん、こう何ですかね、チャンネル登録者数ってやっぱ増えていくんだ。微妙やけど増えていってるけど。まあでも上げてる内容は濃い。実際はもう世界で一番影響力。それをみんな無視して嘘ついてる奴らを映してる。僕は女はこれいいように映ってるんですかね。まあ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 そこそこ。そこそこ。それはそこそこ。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 いやいや悪くはないよ。でもちょっとお腹出すぎやで、それ痩せなあかん。40キロぐらい太ったんすよ。そやろな。そやろな。痩せるのはダメって分かってるんですけどね。あ、広島どこら辺おる。広島工作員。広島工作員。どういうこと。ちょっとレーダー違う。 YouTube やってない。もしよかったらフォローしてネペンサ TV 言うねんけど、世界中から詐欺師やってきてんで。ヒロシ来た？ヒロシ、もうちょっとしたいか。あ、そうや、今日バレンタインデーやけど、どう思う？バレンタインデー。バレンタインですか？もらってないですね。もらってない。もらってないんで、どう思う？もらないですけど。あの、甘いもん好きなんで。そうなんや。でもなんかその広志行こうと、ちょっとスイーツ食べに行こうかみたいな。ああ、そうなんや。あの甘いもん自分で勝ち取りに行こうかな。火のローは C か。火ロー C。何かいただきました。うん、基本変わりはない。もう変わりは基本西洋は差別主義やからな。あ、そう。そう、クリスマスにしてもバレンタインデーにしても結構差別が生まれる。日本の文化はあんま差別がない。正月とか恵方巻きとか別に差別ない。ああ、ひな祭りにしても。暇やな。まともなやつおるかな。いつも 2,3 人おんねんけどな。ああ、そう。そう。
どのぐらい、何時ぐらいから活動されてるの？いや、大して来てない、まだ30分も経ってない。ああ、バレンタインデーとかいう淡い希望を抱いてるアホが多いんやろうなと思う。アホども映したろうと思う。みんな金しかこびへんで、女なんか大阪の女なんか金よ。お、ヒロシ君ノースフェイスやん。フォローしてんね、ペンサ TV やん。はい、ペンサ TV。 そう、あ、チャンネル登録していいですか？そう、okay. ありがとう。できますよ。ええ子やん。ええ子やん。甘いもん一緒に食べにくい言うた。あ、そう、甘いもん食べにくい。太りすぎやから止めさしい。悪くないやん。聞いてた、40キロだった。ちょっとなんかスポーツしに行きよ、スポーツ。バッティングセンターでも行ってきたわ。男2人で。男2人でスイーツの方がキモいやん。可愛いらしいね。フォローしてくれた？あ、今しましたよ。ほんまかいな。ほんますよ。ほんま、準備してて。でもこれでしなかったらどうします？別にライアーゲーム、ライアーゲーム始まってるやん。ほら、うわ、ほんまや、めっちゃええやつやん。ライアーゲーム始まってるやん。ええやん。めっちゃええやつやった。YouTube やってたら面白かったらフォローしてくださいね、ペンサ TV。興味ないわな。エグザイルもどき必勝いわ。 YouTube やってない？すいません、 YouTube やってたらフォローしてくださいね、ペンサ TV っていう。詐欺や生き身をやめよう、いうだけ。うるさいな、ほんま。誰が興味あんねん。もうきっしょいわ。すいませんね、ペンサ TV がやってるんで、もしよかったらフォローしてください。はい、詐欺やいじめはやめようみたいな。はい、やめましょう。お、めっちゃええ子やん。だからこれ無視してるから、世界中から犯罪者やってきて、スパイがやりたい放題やってんの。それ日本の土地買い漁ったり、もう詐欺したり、もうやりたい放題。そうですね、ネペンサ、うん、ありがとう。ありがとう。いい子やな。で、組にろくなやつはおらん。 YouTube やってない？髪の毛ぐるぐるやん。すいません、どこから来られたんですか？ YouTube やってるんで、もしよかったらフォローしてね、ペンサ TV 言うねんけど。どっから来られたんですか？全然大阪です。なんやそれ。なんやそれ。ね、ペンサ TV 覚えてな、フォローしてな。世界中から詐欺師やってきてんだよ。YouTube やってない？もしよかったらフォローして。性格悪そうな顔しとんな。 YouTube やってない？暗そうな顔してんな。チョコゼロやろそれ。すいません、 YouTube やってない？もしよかったらフォローして。性格悪。YouTube やってたらフォローしてね、ペンサ TV 言うねんけど。いやー、こんなもんか。YouTube やってないですか？気持ち悪っ。うう。YouTube やってない？もしやってたらフォローして、ネペンサ TV よね。ヤンキースとどこ、これ？あ、ホワイトソックス。好きなホワイトセックス、はい、ホワイトセックスよ。興味ない。チョコゼロ、はい、チョコゼロ、
チョコ。バレンタインデー。あ、そうなん。野球部。どこ守ってんの。どこ守ってんの。セカンド。あ、セカンド。おお、名刺。どこどこ。どこやろな。ショート。外野。外野。なんやそら。フォローしてやネペンサ TV やで。ネペンサ TV フォローしてな。ネペンサ TV フォローして、ネペンサ TV フォローして、詐欺やいじめをやめようみたいな。性格悪、日本人性格悪。学生がマシやな、まだ。ネペンサ TV 言うねんけど、フォローしてもしよかった。ネペンサ TV のやってるんで、もしよかったらフォローして。興味なさげやな。ネペンサ TV のやってるんで、もしよかったらフォローして。40分か。ネペンサ TV のやってるんで、もしよかったらフォローして。もろストーカーやんこいつ。ほんま、無視してストーカーするやつ悪いわ。あれも怪しいな。ネペンサ TV のやってんねんけど、もしよかったらフォローして。ちょっと場所変えようか。ネペンサ TV のやってるんで、もしよかったらフォローして。興味ない。性格悪そうな顔してんな。ネペンサ TV のやってるんで、もしよかったらフォローして。詐欺やいじめをやめよう言うだけやから。害は全くない。興味ない。なんそれ。世界中から犯罪者やってきてんねん、こんなんしてるから。それでええの。みんな外国人、日本人監視されてんだよ。性略奪されていく社会なんだよ。ちょっと移動しようか。